外付けハードディスクの前面にある電源ランプが点灯している場合、次の手順をお試しください。外付けハードディスクの前面にある電源ランプが点灯している場合、スマート JCOM ボックス本体のリセットと USB 接続ケーブルの抜き差しをお試しください。ご利用のスマート JCOM ボックス本体のリセットボタンを押してください。スマート JCOM ボックスのリセットボタンは機種ごとに場所が異なります。詳しくは取扱説明書や JCOM サポートサイトでご確認ください。また予約実行中にリセットをすると、その予約は中断しますのでご注意ください。スマート JCOM ボックスと接続している外付けハードディスクの取り外し設定を行います。リモコンのホームボタンを押してホームメニューを表示します。選択ボタンで設定その他の項目にある接続サポートを選択して決定ボタンを押します。ハードディスクの設定を選択して決定ボタンを押します。選択ボタンで無効にする外付けハードディスクの編集を選択して決定ボタンを押します。表示されたプルダウンメニューから取り外しを選択して決定ボタンを押します。これで該当の外付けハードディスクが取り外し可能になります。以上の設定を行った後、 USB 接続ケーブルの抜き差しを行います。スマート JCOM ボックス本体側のUSB ケーブルを抜いてください。外付けハードディスク側の USB ケーブルを抜いてください。 USB ケーブルを外付けハードディスクに差し直してください。 USB ケーブルをスマート JCOM ボックス本体に差し直してください。以上の手順の後、お手数ですが、改めて録画ができるかどうかご確認ください。